はい、どうも、鎖の前田です。はい、今日は、まあ、ちょっと今練習終わって、前回に続いて、クレストの後輩って、まあ、ほんとたくさんいて、結構なんで、先輩後輩っていっぱい、こうなんかね、あるんで、自分の中で。その中で、まあ、ちょっと、後輩に、先輩にちょっと言えなかったこととか、なんか、暴露話、なんか今から言えるみたいな。確かに確かに。だからそういう話を結構それ聞きたいんじゃないですか。俺も聞きたい。そういう話をね、ちょっと今から聞いていきたいなと思ってます、はい、早速、はい、まあいろんな後輩いるんでバブルバラを聞きに行きたいと思います。行きましょう。行ってきます。まあ後輩にいろいろ聞いていきたいと思います。はい、1人目の選手は谷川誠也選手です。谷川誠也です。もうすぐ、ね、試合で、はい、3月21日そう、3月21日試合があるんで、試合前に控えて、調子どう？マッチですか？減量もいい感じで、はい、そう、めちゃくちゃね、練習頑張ってるんで、はい、まあ、試合期待してください。応援お願いします、はい、ってことで、はい、まあ、今日はちょっと暴露話を聞いてたんだけど、はい、なんか、まあ、こうやって、まあ、来てその、まあ、1年ぐらいだったはい、やっぱ先輩とかとさ、いろいろご飯とか行くようになって。そうですね。暴露話とか、面白い話とか、先輩の実は言えなかったけど、本当はこうみたいな。その先輩とご飯行って、その後ちょっと彼女がいい感じの人いるから紹介してる感じで言われて、あ、わかりましたって、まあ先輩の彼女なのかなと思って、キャバクラキャバクラとか、そう、ご飯行って、彼女紹介するよ、彼女紹介するよったらキャバクラ連れてくる、そう、キャバクラ連れてくれて、えっと思って、指名してるキャバ嬢を、まあ、俺の彼女みたいに、俺の女だからみたいな。その時は、まあ、そうなんですねみたいな、めっちゃ幼少、幼少幼少してたんですけど、特にえみたいな、やばいやキャバ嬢じゃんって。実際どうなの？全然、そこは分かんない。全然好き好きみたいな。いや、同伴も断られてたぐらいなんで。じゃあ、やばい、それ誰？いや、それは絶対言えないですよ。それは絶対言えないですけど、びっくりした。やばいですね、めっちゃ気になるわ。やばいな、言えないです。いや、それ面白いね、はい、持ってんね、はい、いや、それはアホやね。びっくりしました。あ、そういうことはい、わかりました。じゃあ、ちょっとあとカメラの上で後から聞かせてください。誰か、わかりました。ありがとうございます。ありがとうございました。では、応援お願いします。お願いします。じゃあ、次の選手はどうしようかな。あ、コーギーコーギーにちょっと、ごめん、ちょっと時間ある、あんまない、あんまない、はい、あ、まあ、ちょっと、はい、まあ、クエストに来て、暴露話っていうか、ちょっとなんかムカつくなっていうか、なんかそういう思った瞬間、先輩に対して、なんかある。そうですね、ちょっと今、急いでたのに止められて、ちょっとイラッとしました。あ、俺ちょっとムカつきました。そうね、はい、ごめん、ごめん、お疲れ、ごめん、怒られとるやん、後輩に怒られて、後輩に、はい、後期を使いました。すいません、嘘です。嘘、嘘、ちょっと焦ったわ、焦った。後期です。後期ね、この間ね、もう最高な競馬として、ありがとうございます。ちょっと痺れましたよ。強かったね。強かったね。ありがとうございます。ちょっとね、まあ、また今度、決まって、決まってるしよ。いや、まだ決まってない。決まってない。何かありますか？暴露話。あ、暴露話ですね。そうですね、自分、結構前の話なんですけど、先輩ですね。まあ、先輩、そう、先輩。東本久樹さんと、久樹さん。前、携帯壊されたんですけど、なんか、いじり、あなんかあったですね。ありましたよね。あったあった。みんなで遊んでて、ちょっと、携帯を蹴られて、で、その壁にバーンって当たって、携帯がバキバキになって、めっちゃ切られて、バキバキだった。めっちゃバキバキでした。電源もつかないぐらい最悪だった。もう最悪でした。2日間ぐらいもうそれで潰しました。最悪。じゃあ連絡も取れなかった。連絡も取れなかった。どうしていいか分かんなかったんで、結構前だった。めっちゃ焦ってたよね。めっちゃ焦りました。そうだよね。結果その携帯どうなったの？携帯は、au ショップに持ってって、まあ、交換だったんですけど、はい、その時、まあ、上京したって、あ、誰だったか、まあ、でも、1年ぐらい、3回ぐらい、きつい、気ぃ使ってる。正直ムカついた。めっちゃムカつきました。めっちゃ怒ってたもん。めっちゃ怒ってたもん。携帯はさすがにちょっとやばいです。焦ったよ。はい、焦りました。
なんかツイッターとかインスタとか全部もうアカウント、パスワードも忘れちゃって。どうしたの？もう全部最初から。マジ？一から。インスタもそうだっけ？そうですそうです。一から。最悪だね。まあでも今はもうね。もう今大丈夫です。それどうしようだ。練習してもらって。練習してもらって。で、はい、直してもらって。あ、そう。はい。もう大丈夫です。もう大丈夫。はい。今は仲いい。今は仲いい。まだ暗い。いやいやいや、そんなことないです。やめてください。大丈夫です。大丈夫です。はい、いや、みんな持ってるね、やっぱみんな持ってるね、案外じゃあ、どんどん聞いていきます。あのさ、うん、こっちはそんなことないかもしれないけど、後輩って結構多分実はムカつくとかまあ、ありそうだよね。あなるほど、怖い怖いあれでした。ありがとうございます。また遊びましょう。遊びましょう。ありがとうございます。はい、次の選手にちょっと聞きたいと思います。はい、暴れん坊将軍ですよ。暴れん坊、次の子は本当に悪ガキっす。悪ガキ。悪道。悪道。いきます。いきました。いきます。いきました。悪道。これはもう倉田一輝です。お疲れ様です。あれ、次試合3月21のケイズフェスタデイワン。お、もうじゃあそう、ケイズフェスタデイワンだ。試合します。あのね、もう勢いがすごいからね。1ラウンド KO で。もう1ラウンド KO。 いや、ほんとすごいよ、勢いも。もうね、すぐだもん。もうヤンキー、もうそうだ。いや、やめてください。ほんとにまあ、そんぐらいのそういうスタイル、ファイトスタイルちょっと期待できるんだね。そう、期待ができる。暴露話。まあ、じゃあ、そうだね、暴露話も期待できる。暴露話も期待できる。そう、今、あの、ちょっと、はい、まあ、上京してきて、はい、何年ぐらいか。プロレスやめて2年ぐらいですよね。はい。そう、それで、まあ、ちょっと今、後輩に、はい、まあ、今だから言えるみたいな、そういう暴露話をちょっと聞いて、なんていうの、聞いとんだけど、はい、何かありますか？まあ、まあ先輩、今、最初やっぱスパーリングとかで、まあ、ボコボコやられて、でも、まあ、まあ、それ当たり前じゃないですか。あ、まあ、自分ではまあできる気でプロレス入ってるんで、で、まあ、その先輩、僕も応援やられて、まあ、もう実力じゃかなわないと、もうね、腹立ってるんですよ。腹立ってるから、もう裏のなんかプロレスの荷物置きみたいな場所、あるね、プロレスの人が置ける荷物、ヘッドギアとかグローブとか。やられて先輩のヘッドギアパチーンって1分殴りました。スパーリング使ったグローブを先輩のやつをバチーン地面に叩きつけました。怖っ。悪道だね。悪道やることは悪道、悪道ですけどね。実力でかなわねえから、もうとりあえずやってしまいました。そのなんか負けに気が強いよね。だけどまあ、それでちょっとやり返したいって思って、そう、それでちょっとスッキリしました。で、実際どう、今最近その人をやって、まだ、あ、まあ、まだ、だいぶ、あ、まあ、はい、だいぶ、はい、まあ、だいぶこう、まあ、やれるようには。え、俺じゃないよね。あ、違います、大丈夫。怖い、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 怖い。え、ちなみに誰？いや、まあ、それはちょっと言えないですよ、動画では。はい、確かに言えない。動画では言えない。めっちゃ気になるわ、誰だ、マジで。超過のタッチオンで、ちょっと、ヘッドギアかかってるやつ、バチーン殴っちゃうし。その人だと思っちゃう。はい、怖っ。気持ちよかったです。達也ではないと。達也さんではないね。ちょっとそれだけで安心したまあでもね、そのぐらいはやっぱその気持ちが強いってことだからね、すごい。お願いします。中国お願いします。ありがとうございます。お願いします。ありがとうございます。最後の選手にちょっと声かけてたいます。まあ最後といえば、ついについにあの方ですよ。はい、最後といえばあの方ですよ。行きましょう。行きましょう。行きました。この方、ハリウッドスター、世界が認めた早野と優勝選手です。よっしゃ。どうぞ。いいですか。どうぞ。帰っちゃったよ。またちょっと話を変えて、先輩に対してのちょっと暴露話を。先輩の暴露話ですか。そう、暴露話。もうカットしないですね。いや、もうちゃんと喋りますけど、いや、もうカットしないですよ。もうさすがにカットしない。そんな適当でいい、適当でいい。そんなの格好つけるので、俺のチャンネルは。僕はラフに行こう、ラフにね。ここを流されるから、撮ってる。いや、カットするから大丈夫。さすが、気になってるから僕も。はい、はい、お願いします。僕の先輩